どういうことを考えてキャリアを選択してきたのか、具体的にさ、その苦労っていうのはどういうことをしてきたの？周りがそう言っても流されずに好きなことやった方がいいと思うんだよね。無料でキャリア相談に乗れる機会を提供いたします。数に限りがありますので、お早めに概要欄の方から応募してみてください。皆さんこんにちは、トップシのサスケです。チャンネル登録、ベルマークのクリックを合わない方はよろしくお願いします。ということで、指パッチンをいじられましたが引き続きたくみくんに来てもらってます。こんにちは。こんにちは、どうも。はい、じゃあまた自己紹介お願いします。はい、どうも、たくみと申します。僕自身はもともと学生の頃は海外でなんかインターンとかして働いていて、そこから帰ってきて、マザーズに上場している企業で広告の営業をやったりとか、まあ、ツールの販売やったりとかをして、でそこを1年半ぐらいで辞めて、次17ライブっていうライブ配信プラットフォームで1年ぐらい働いて、その時事業外開発みたいな形で、まあ、なんだろう、ライバーの獲得とか、いろんな芸能事務所との提携とかをやってましたと。でそこ辞めた後はスタートアップに別のところに移って7ヶ月ぐらいかな、勤めてたんだけど、その時はすぐ辞めちゃって、自分で起業して、でそのタイミングでこのライブスターっていう、まあ、ライバーのマネジメント事務所みたいな会社にもジョインして今所属してますみたいな感じですね。なるほどなるほど。あれだよね、大学は神戸大で大佐の後輩で、大学時代からもうそういう実務と海外でインターンとかを経験していて、ファーストキャリアはマザーズ上場企業、まあ、メガベンチャーぐらいの規模感って言っていいのかな、300人ぐらいってことは。そうね、まあ、メガベンチャーだけも上場はしてるという会社からの、まあ、ここから結構ベンチャーキャリアでいろんなフェーズのベンチャーだったり、自分で企業も経験したりっていうところをやってきたというところなんで、多分匠の特徴としてさ、まあ、いろんなフェーズの会社、いろんな職種、事業開発だったり経営企画だったり、まあ、広告の営業やったり人材紹介やったりってこともあるし、しかも、まあ、自分で起業もしたりとかっていうことで、まあ、とにかく幅がすごくあるなと思って、あと 2C2B 両方やってると思うし、はい、でそんな匠が、まあ、どういうことを考えてキャリアを選択してきたのか、どういう軸、優先順位とかを組んでそういう、まあ、仕事を選んでるのかみたいなところをちょっと引っ張っていきたくて、そこでいくと、まあそうだね、各フェーズで考えてたこととか聞いてみようか。新卒の時はそれさ、 IT 業界に行くみたいなのが、まあ、結構もう主眼であって、これの理由は、まあ、さっき言った学生の時に、まあ、海外でさ人材紹介のインターンとかやってて、まあ、簡単に言うと、なんだろうね、RA みたいな仕事、その求人票を集めてきますみたいな仕事をして、企業向けにこう求職者を紹介していくポジションをやっていて、気づいたんだけど、しんどいって思ったんだよね。あ、いわゆる多分広い枠組みいくと法人営業だよね。そうだね、それがしんどかったと。しんどいっていうかは、なんか単純になんか頭の中で PL 引いたときに、どう考えても努力に対して直線にしか数字が伸びない感じ、労働集約的だから。そう、そうまさに、でやっていて、かつすっごい冷静に考えて、あれみたいな、学生のインターンの俺でもそこそこ売ってるぞって思って、なんか多分ここだったらさ、普通さちょっと調子乗ると思うんだけどさ、すげえ怖くなって、なんか学生の俺ごときに売れる商材をずっと扱うのってやばくないかと思って。なるほどね、面白い。考えた時に、なんかこう、確かに指数関数的にビジネスが伸びる領域がいいと思った時に、何かしらまあアセットがあるのか、多分まあ限界費用がゼロに近いみたいな領域じゃないとダメで、ってなった時にやっぱ IT だよねってなったっていう。だからそこの IT の会社を選ぼうと思って、そこの会社に入って、だから本当はなんかウェブの広告営業とかしたかったわけじゃなくて、IT 系の会社で、まあ、当時そこの会社が AI だとかフィンテックだとか言ってたから、入ったら、もうな、結局キャッシュ買うな事業部が広告しかないから、なるほど。広告とかを売ることになったみたいな感じ。今キャッシュ買うって言った？キャッシュ買うって言った。あ、キャッシュ買うね。要は稼ぐ頭のところが広告だったから、まあ、そこに配属をされっていうことね。逆になんか新卒配置する場所そこしかなくねみたいな。だからなんかそこ自体は別にめっちゃ広告の営業がしたかったみたいなわけではなかったって感じだね。いわゆる意図せずというか、当時意図していたところでいくと、やっぱりその指数関数的に伸びるビジネスとか限界費用ゼロのところっていうところを勉強はしたかったものの、まあ、結果営業だったっていう。営業で、しかも広告の営業だから、結局めちゃくちゃ労働集約やんっていう。ああ、なるほどね。そこはちょっと配属はちょっと意図しないところに配属されたと。そう、でもまあ、それはそれで面白かった。でも1年半ぐらいやって、やっぱりめちゃくちゃこう、なんとこれをやり続けていくのしんどいなと思って、しんどさはちょっとさっきと違うんだけど、IT の広告みたいなところってさ、まあ言うてさ、歴史長いじゃん。20年以上あるわけじゃん、ってなった時に、なんか20年上の先輩を食うビジョンが全く見えなかったんで。ああ、強いと。そう、
で、なんだかっていうと、多分普通のなんかあの OH とかの 外に出てるこの広告、テレビ CM とかと違って、うん、IT の広告って技術の積み上げだから、うん、なんかやっぱずっとキャッチアップしてる人が絶対強いんだよね。なるほど。まあまあ、もちろんあったっていうのと、その、まあ、一個で言ったマザーズ上場企業の、なんか部長以上の社長を見たときに、一個気づいたのよ。うんうん、なんかあれみたいな、この人ライブドアじゃんみたいな、この人グリーじゃん、あの人 DNA でみたいな。ああなるほどね。みたいな、当時伸びたベンチャースタートアップにいた人たちばっかりみたいな。ああ埋まってるんだね、もうポジションが埋まってる。で、まあ、これもうちょっと業界的な整理をするとさ、まあ、当時のポータルサイトとかで伸びたのがライブドアじゃん、うん、まあなんだろう、まあ、LP の制作とかもそうだけど、うんうん、で次ってさ、まあ、DNA とかグリーとかミクシーってどう考えてもソシャゲで伸びた会社じゃん、うんうん、って感じで、多分 IT の中でも産業単位で伸びてる場所があって、うん、その中にきれいにはまって仕事をしてた人たちが上に上がってるっていうの構造に気づいたときに、なんかこれじゃあずっと広告の営業やっててもキャリアって最速で伸ばすのめちゃくちゃ難しいじゃんって思ったんで、うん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 、で思ったときにちょうどなんかライブ配信の波が来始めると思ったんだよね、うんうんうん、明確で中国でめっちゃ伸びてます、うんうん、日本でもショールームってプレイヤーがいて、なんかじゃあここって別になんかショールームが独占できるマーケットじゃないはずだから、新規参入してくる外資系のプレイヤーは絶対勝つ余地がある、うんうん、でタイミングで17ライブが日本に上陸するってなって、うん、で、まあ、ちょうどあのお誘いもいただいたから17ライブにジョインしたっていう感じ。そこの選択の軸としてはやっぱこうあれだよね、かなり視野が広がってるよね。こうマクロの目でこうなんだろう、外境を捉え、そうね、上に上がってる人のパターンとかを分類し、ここを抑えないといけないんだよねっていうところが、まあ、その産業単位でしか伸びてるところのトレンドを見極める。そうね、でそこに身を置いてしっかり経験積んでいかないと、将来的にもやっぱりそういう美味しいポジション取れないと。それが匠にとっては当時ライブ配信だったってことだよね。本当に差し切ってまとめ上手なんです。いいです、いいです。そういうのはいいんですけど。なるほどね、面白いね。いやなんかあの新卒の時はさ、もう一個手前で思考が止まっていたところがあると思ってて、それでも学生からするとめっちゃレベル高いんだけどさ、ビジネスモデルの仕組みのところで労働集約的なものではなくて、うん、ちゃんとこう仕組みを構えて限界費用ゼロでとか、そういったところの観点で会社を選んだけども、次の選択はさらにこう思考が研ぎ澄まされていて、ちゃんと産業単位で区切る見るっていうところの軸が変わってるなと思ったんだけど、やっぱそこはこう経験を経てどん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 思考がソリッドになってってるのかな。こうそうだ、でもなんかこうソリッドになったのはやっぱこうもがき苦しみながら進んだからな気はするよね。なんだろう、新卒の時にこの同じような判断軸を持ってたとしても、うんうん、多分なんか正しい選択ができた気はしないって感じだね、見聞きしただけだと、うんうん。具体的にさ、その苦労っていうのはどういうことをしてきたの？やっぱりさっき言ったみたいに法人営業にまたなって、うん、めっちゃ営業するやんみたいなところとかって全然思い描いてたものとは違ったし、あそうそう17ライブ入った時とかもさ、これなんかバイネームなんか怒らそうだけど、うん、なんか最初のこう採用枠で言うと、まあ、マーケの方で入りましょうみたいな話だったけど、うん、なんかこうあれみたいな、気づいたらずっと俺ビズデブやってるぞみたいな。これもなんかまあ全然なんだろう、まあ最初に描いた綺麗な道筋からはすぐずれてってるって感じ、うんうんうん、でまあそれも良かったけどね、全部含めて。ポイントは何なんだろうね、常にそのビジネスを疑うというか仕事を疑うというか、そういう姿勢って大事かもね。匠の話聞いてると、これっておかしくねって思うこと、なんか負に直面した時にこれが当たり前、やらされてることを当たり前としてやるっていうことよりは、あれこれってビジネスとしておかしくねって、さっきの人材紹介の話とか労働集約的な話とか、あれこれって上司見たらこのまま行っても未来なくねみたいなことに気づけるとか、そういう批判的思考みたいなの大事かもね。あんまさ、個人の努力みたいなのってさ、意味がないと思ってて、すごい怒れそうだけど、このチャンネルで言ったら。なんか、すごく大胆なこと言うね。なんかこう、頑張れることと頑張れないことってあるじゃん。で、もっと言ったら、頑張ることに価値があることと、頑張ることに価値がないことってあるじゃん。うんうん、で、多分俺の中だと、その IT 広告の中で頑張ることっていうのは、自分のキャリアを伸ばすって意味でいくと、あまり価値がないことだと思ったんだよね。当時頑張っててよかったことは、次伸びる産業を必死に考えたことは、すごい意味のある努力だった。思ってる感じ。なるほど、全然違うよね、確かにそこの努力。そうで、うん、もうなんか事業の伸びる伸びないって、なんだ各個別の企業の動きっていうよりかはほぼマーケットの動きで決まると思うから、特にこうスタートアップビジネスとかに関しては、うんうん、こうすごいマクロの影響を受けるから、マクロの動きの中でなんか上りのエスカレーター探すみたいなところ頑張るのは、やっぱそのキャリア伸ばすみたいな意味とすごい大事だなって思う。それめっちゃ大事だと思うんだけどさ、やり方わからんって人多いと思うわけ、うん、はいはいはい、うん、そのマクロのトレンドってどうやって見えるんですか、どうやって終えるんですかっていう、
それって、はいはい、匠はどうやってアンテナ張ってどうやって見極めてんの？多分2個視点はあると思ってて、うん、ちょっとあの過去の自分がどうやってたかっていうのと、うん、今の自分がどうやるのか多分全然なんかやり方違う気がしてて、ね、当時はもうあんまよく分かってなかったから、うんうん、なんかなんだろう、そのスタートアップ系のヘッドハンティングの会社の人とめっちゃ話したりとか、あ、今どこが人を取ってるのかっていうことか、あとどこが人を取っててどこが金を集めてるのか、うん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 、はめっちゃ聞いてた。でその中で17ライブって教えてもらったから17ライブに行った。うん、あ、要は投資が集まってるってとこは、あの要は頭のいい人たちがお金を集めてる先だから今後伸びるって期待値があるよねってことだよね。そうそう、で多分今だったらまあそれプラスもっとなんかそこのカテゴリーの中で実際にサービス使ってる人たちを探して話聞くみたいなことはやると思う。あ、要は本当に生活者に響くところまで行ってんのかみたいな。うんうんうん、かなりそこはあれだね、レベル高い話だね。確かに要は多分それってさ、さっきのまあ投資とお金、人金が集まってる領域っていうところから、さらにそれって本当に今後ちゃんと生活者の生活を変えるようなサービスになっていくのかっていうところが、まあ、実際に使ってるユーザーとの声とかから自分でこう考えるっていうか感じるっていう作業だと思うから、まあ、そこまでできたらだいぶ自信持って押せるよね、多分その産業だったり。そうね、なんか、まあ、中にいて分かるけど、やっぱりなんか、全部じゃないけど、まあ、10億ぐらいまでだったら、なんかそれっぽく集めれちゃうじゃん。うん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 。で、結構見てきてるから、なんか、うん、で結局なんかプロダクトが立ち上がらないとか、うんうん、なんかそれっぽく立ち上げてるけど、結局クリティカルにユーザーの課題解決してなくて、グロースしないとかってあるから、うんうん、なんかその辺はなんか、なんだろう、資金調達してるだけとかだと、今だったら判断はしないなと思った。当時だから結構賭けだったなと思う、今振り返ると。うんうん、あ、当時 あの集めたデータだけで多分ライブ配信のところに行ったっていう意思決定自体は、あの今見るともう少し調べてもよかったかなと、まあ、結果当たりだったと思うんだけど。そうそうそう、うんうんうん、なるほどね。あ、面白いね。確かに確かに。それってさ、匠ってツイッターとかで結構情報集める？ね、まあそうね、ツイッターも多いし、なんかもうこっちの世界とかにずっくりなったりとか、まあ、うんうん、あと何、17ライブの時にそれこそ何、すごい人のつながりが広がって、うんうん、っ当時さ、やっぱりあの何、日本上陸して1年目とかで17ライブに注目して張ってた人たちって、うん、めちゃくちゃ感度がいいの全員。うんうんうん、だから他の情報への感度が高いから、うんうん、その辺のなんかつながりの中で入ってくる情報みたいなのは多いよね。あ、要はもうできる人、あの感覚を持ってる人がスクリーニングした情報を取りに行く。そう、もうなんか教えてってタトゥー食ったら教えてくれるみたいな。これどう思うとか、ね、そこも、うん、はやっぱ大事だ。だから逆にまあ一回その世界に入っちゃえばそれってもうずっと資産だから、うんうんうん、あんま人脈みたいなことは使わないけど、まあ大事だよね、うん、なんかその同じ方向に向かって走れたりとか、まあ、自分が見えてない世界が見えてて、晴れる人たちがどう情報判断してみたいなところは結構聞けるのはいいよね。うんうんうん、確かにね、まあ。めっちゃツイッター見てるけどね。うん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 。一日中見てるから。めっちゃつぶやいてるしね、たくみ。めっちゃつぶやいてる。今の話をちょっとね、大企業にも当てはめてみたいなと思ったんだけど。はいはい。今のは結構スタートアップ界隈の話だと思ってて、はいはい、いる環境とかも、うん、でも大企業でもさ、そのマクロのトレンドを追うっていうことはむしろ大企業のいるからこそできることもあるかなと思ってて、はいはいはい、まあすごくこう経済の動きを追いながら、例えば商社なんかはさ、マクロで投資をするわけじゃん、はいはいはい、そのトレンドめっちゃこうガッとくる領域とかのインサイトが取れる可能性があるから、まあそういった産業に対して、まあ、その領域で例えばスタートアップを構えてみるとか、その時のスタートアップにこう転職していくみたいなところはあるのかなとは思うんだよね。あると思います。うん。多分それは金融系にいてもそこのトレンドを追えると思うし、なんかそういった視点を持って、その今いる環境で取れるインサイトを持っていいポジションをネクストキャリアで取るみたいなところはあってもいいかもしれないね。あ、全然ありだよね。むしろさ、こう今でっかい看板背負ってるんだったらさ、看板使っていろんな人に会いに行くはありだよね。そうだよね。あるうちに使った方がいいよね、そこは。うん、で相手も多分嫌な顔しないと思うから、まあ、特にその、うんうんうん、転職してくれるかもみたいなところの下心も含めて、うんうんうん、絶対会ってくれるから会って聞いて、うんうん、なんか、まあ、別の情報といろんな角度から照らし合わせて伸びる伸びない見極めて、うん、でそのマクロのトレンドをちゃんと自分のキャリアの方にも引き込んでくるみたいなのが大事だよね。1年の時に唯一ちょっともうちょっとできたなと思ってるのは、まあ、中で全然何、うん、ポジションは上がっていかなかったから、うんうん、なんか、ま、マクロとしていいところに乗ったけど、まあ、その、うん、なんか一個ずつの各社の中でのキャリアを伸ばすみたいなこと自体はあんまできなかったなみたいな反省してるね。ああ、
確かにそこまた別の話だもんね。入り口の話と中での話だからさ。あ、そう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 、うん、もう全く怒られてわからない。まあ新卒に毛が生えたぐらいの時期だったもんね、タイミング的にも。そうね、まあ売り上げはね一番持ってたんだけど、うんうんうん、なんかこうね、スーさんの1個前の動画の人間関係になるとちょっと明けすけのコミュニケーションが多すぎて。あ、そっち側か、なるほど。なんかすごい新しいキャリア選択の軸というか深い、インサイトが今回取れたなと思って、ちょっと動画も長くなってきたんでそろそろ締めに向かおうと思うんだけど、なんか匠から見て、まあ、特にまあ20代の人たちがキャリア選択の上で重視すべきことって何かあったりする？いや、なんか重視すべきことか、なんかでも分かんないけど、なんか自分がやりたいことやるのが一番いいと思うんだよね。うんうん、なんかこう、まあ、キャリアを伸ばしたいみたいなのがやりたいことだった。さっき言ったようにマクロから見て、うんうん、こういった環境を選んででもいいと思うし、うん、なんか逆にこうそういうのに興味がないんだったら、うん、なんか周りがそういうことも流されずに好きなことやった方がいいと思うんだよね。うんうんうん、だからこうちゃんとどっちかってやりたいことを見定めるみたいなことが大事だと思う、うん、っていうのが一つと、うん、でも言うてやりたいことが見つかんないんだったら幅広くいろんなことやった方が、うん、なんかいいものに出会える可能性が高まるから、うん、なんか今これをやんなきゃいけないみたいな思ってるところのスコープの外のものを積極的に取りに行くと、うん、なんか本当にやりたかったこととかキャリアは見えやすいなって思うね。うん、確かに。匠からそれすごい感じるんだよ、俺。やっぱ何でも興味を持つじゃん。人の事業の話とかさ。うん、なんだろう、そのこういう人いるって言ったらすぐやっぱり紹介してとかわしてとかって言ってくれるし、はいはい、そこのなんだろう、アンテナの張り方とか、スコープ外のことへの興味の幅がすごく匠って広いから、やっぱそういう俯瞰的に物事を見れるようになるんだと思うし、だからそこって、はいはい、結構ね、特集見てくれてる人も欠けてる人が、多い気がするんで、やっぱ自分のスコープ外のことに視野を広げて興味を持って時間かけてみるっていうのは僕もおすすめかなっていうふうに思います。今日結構話は聞けたんで、最後にまた匠からみんなにお伝えすることがあれば聞いておきたいんですが、最初に伝えたい、僕このライブスターっていう会社で経営戦略室室長という、うん、なんかふわっとしたことやってるんですけど、うん、今絶賛学生のインターンの方を募集していて、うん、やってることでいうと、まあ、エンタメ領域のことをやっていて、と、まあ、15人ぐらいのスタートアップなんですけど、まあ、すでにエグジットを終わっていて、うん、なんか、まあ、大きいエンタメ企業、まあ、東証一部上場企業の傘下の中でできるっていう、まあ、ちょっと面白い状況かなと思うので、興味がある方はぜひご連絡いただけると嬉しいです。で、概要欄にですね、ツイッターの URL とまあ、DM 来るときはこういったこと書いて送ってねっていうのを書いているので、ぜひどしどし応募してください。はい、ということで、匠とねインターンできるライブスターでできる経験っていうのは、僕から見てもかなり貴重なものだと思うので、ぜひ皆さん積極的に応募してみてくださいというところですね。じゃあ、今回は匠は全2回にわたって出演いただきありがとうございました。またちょっとね、今回できなかった話もあったりするんで、またぜひ出演してください。はい、はい、それではまた皆さん次回お会いしましょう。 See you next time. バイバイ。バイ。今回特集、社会人視聴者限定でプロコーチングスタッフに無料でキャリア相談に乗れる機会を提供いたします。こちらはベンチャーから大手企業まで幅広くですね、300名以上を支援実績のあるプロのコーチングスタッフになっております。こちらは転職目的となってもキャリアに悩める方全ての方が社会人であれば対象になっておりますので、もし希望される方は数に限りがおりますので、お早めに概要欄の方から応募してみてください。皆さんのご応募お待ちしております。